お待たせいたしました。今日も Jr四国ご利用くださいましてありがとうございます。特急列車新居浜行きです。それではこれから先、手盛ます駅と到着時刻、車のご案内いたします。次は伊予北条に停まります。伊予北条23時16分、今治23時42分、新浦川23時56分、伊予西条0時6分、終点新居浜0時14分、終点の新居浜には0時14分の到着です。次に車のご案内いたします。車2両で運転いたします。先頭8号車、後ろが6号車です。8号車10番席から12番席指定席、8号車1番席から9番席と後ろ側6号車自由席です。トイレ、洗面所の設備は8号車後より6号車前よりでございます。車内はすべて禁煙です。客室内およびデッキ、トイレでのタバコはご遠慮ください。携帯電話ご使用についてお願いいたします。車内での携帯電話のご使用は周りのお客様のご迷惑となりますので、あらかじめマナーモードに設定していただき、通話の際はご面倒ですが各車両デッキにてご使用ください。お客様へお願いいたします。一旦閉まりかけた乗降口ドアには絶対に手や荷物を出さないようお願いいたします。一旦閉まりかけたドアはそのまま閉まり、指や手を挟む恐れがあります。お降りの際はお早めにお支度いただけますようお願いいたします。皆様のご理解とご協力をお願いいたします。またお時間の都合で乗車券、特急券お持ちでないお客様、乗り越し、行き先の変更などその他ご用ございましたら後ほど車掌参ります。お知らせください。この列車運転士 Jr四国松山運転所丹下車掌松山運転所梶が終点の新居浜までご案内いたします。次は伊予北条に停まります。 Ladies and gentlemen, this is the Midnight Express Limited Express bound for Niihama. The next stop will be Iyo Hojo. Thank you.